さあで手を入れた。こっちからだな。もうほんと極秘って出んよね、なかなか。出ない。猫さん出したことある。なんだ、金のなんだちょっと待ってなんだ待って、ちょっとあれみたい、あれみたい、コメント欄みたい。おお、マジマジでおお、見たか、出たかな、もうコメント欄まだか。これが男よ。全然普通、なんかなんだろうな、普通だわ。